있어. 너희요. 에 여시가금 다르마금 머리금 마키드 그로사 이시가 켄사 요시다 차오사 간바트네. 우리 멤버다네 모네모네.
ニューバーライン、マニューバーってことを全員が知ってる。じゃなかったらこういう乗り方はできない。みんな覚えて、マニューバーラインね。マニューバー描いて滑る、それが本当のサーフィンだから。もう今狙ってるね。どっちに行くのかな。あー、素敵なの。マキクロード君だ。マキクロード君もうまいよね、サーフィンが。あれもよく知ってるサーフィン。いいね、ちゃんと構えて板を突かさして。あー、このショットいいね。いい感じだね。いい感じだよ。あー、いいターンも、いいターンしてる。何しろ皆さん難しいのよ。これの手は上がるけど、あなたたちターンできるかできないかで終わっちゃう。あー、笑っちゃうとも、おっとこどっこい、すっとりとんで。いいね。あー、いいね。なんで田沼くんか。おー、クローズはやっぱさすが俳優だけあってやることが違う。分かってる。あの、皆さんの喜ぶの分かってるね。やっぱさすが俳優さん。おー、田沼くんも怒って乗ってきたな。おー、いいね。しぶきがピョッと、おー、いいしぶきだ。あ、怒ってんな。どうなのかな。なんか自分が膝で3番ぐらいで怒っちゃうのか4番残っちゃうのかなって感じのハットバッキングだったね、今ね。チャボくんだ。決まった。あ、いいね。やっぱり常にポジショニングとそれからスタイルがね、崩れてない。いい感じだ。これはいいターンじゃないの。ね、渋いターンだよ。だこういうね、ターンとかそういうので競ってもらいたいよ。うちのジャッジやる人たちは。ファイングファイブかける、ハングテンかけるのは難しい。最高級だけども、やっぱり全てテイクからまず全てスーパーのテクニックで加算してってもらいたい。あー、いいね、この手。この手がなんとも言えないね。と、おー、ケンさん、ケンさんいいね。トランクがいいよ、ケンさんね、これね。これ彼はクラシックのマニアだから、多分一番日本で持ってんじゃない板を。多分トップだと思う、この人。マニアでクラシックのね。いいターンしてるよ。うまいね、操りが、ボートの操りが。これユージ君かな、吉川君ね。ああ、いいね、彼の得意なポジション。ロッキーポイント詰めた時だってめちゃくちゃうまかったよ。すごい、やっぱりうまい。本物のサーバー、彼もね。あ、いいとこにいるよ。やっぱり大事にね、したいね、この吉川君みたいなロングバザーを。ぶれないじゃんね。え、すごいよ。あ、これね、ちゃんとしたこのちっちゃいの見てもか、パッと板を曲げる、ここだよ。ここまで乗ってくるのはプロフェッショナル、みんなプラン全員乗ってくるから、岸までね、繋いでくる。肩くんもうまいね。あー、いいドロップ、いいって。もうこれもうやばいね、しびれちゃうよ。若いね、こういうこと覚えてやるんだから。もうこれだけでもうあれだよ、10点満点出したいね。いいじゃないの、ほらねえ、とんこ、とんこって感じで止まんないでさ、いいよ。いいね、こう自然にね、乗るのが難しいテクニックなの、ね、手にも、つま先にも力入ってないじゃん、今リラックスした状態でね。この歩き方、手を上げて、いいよ。ねえ、アンタって感じでさ、いいじゃないの。
よ。いいよ。お湯のあれもね、0.5 とか1点増やしてもらいたいよね。出なかったら、このクラシックのロングボートの試合のね、意味がない。ただ強い人間が勝ち上がってく、そういう試合じゃないから。もうジャッジの皆さんがこういう昔自分がやってきたプレーをね、見ながら、いや、覚えながら知ってるはずだから、そういうところに0.5とかね、3つあったら 1.5 になるでしょ。